はい、次はパワハロです。これが本当にうちで今最近買ったものですね。 4m50 で 5m と迷ったんですけど、 5m になると本当にごつくなっちゃって、引っ張れないっていうことで、ここでわかると思うんですけど、 4m50 のパワハロを買いました。やっぱり 4m50 でもまだ一回も引っ張ってないんですけど、このトラクターでデモ機で昔 5m 引っ張った時あったんですよね。その時でもやっぱ重かったんで、春になって4m50 で引っ張れるかも心配なんですけど、高が50センチなんで、どれぐらいそれでトラクターに負担がかかるかっていうのがちょっと心配なんですけど、はい、これも畜産クラスター事業で入れたものなんで、半額になって安く買えた時なんで、はい、導入したって感じですね。やっぱり 3m じゃ足りなかったっていうところはあります。はい、はい、次はエアーマンの発電機ですね。でこれは今もう使ってないんですけど、ちょっと調子が悪くて、まあ、エンジンはかかって作業はできるんですけど、なんかラジエーターに穴が開いたとかなんとかって、それで今は使ってないですね。はい、はい、次は菅野のプラウです。これは石畑とか牧草畑に使ってます。プラウに無理がかかるような畑でよく使ってるプラウですね。今の77につけると、ちょっとこっちの4連だと無理があって、なんか引けなかったりするっていう可能性もあるんで、今3連で作業してるんですよね。そういう無理がかかる畑とかトラクターに無理がかかるものには、はい、で使ってますね。はい、で次は菅野の4連プラウです。これはクラスターでは入れてないのかな、入れてないんですけど、ちゃんと整備もして結構綺麗だと思うんですけど、これも結構年数経ってるんですけど、やっぱ洗ったりとか、ちゃんと洗ってグリスアップして、まあ、オイルは塗ってないんですけどしてるんで、すごく状態はいいですね。でこれは主にやっぱりなんだ、レントコン畑とか、まあその他柔らかい畑とかによく使ってます。でうちだいたいひっくり返す深さっていうのが25センチから30センチぐらいですね。はい、でレム圏もいいんですけど、レム圏になると本当に値段がもうガクンと上がるんで、ちょっと手が出ないっていうのが本音ですね。はい、で次がラッピングマシンですね。高北のラッピングマシン、これはクラスターでは入れてないんですけど、去年もともとこれの赤いやつあるじゃないですか、あれの代わりに入れたもので、もう前の赤いラッピングマシンがもうここの棒とか上のこの棒とかがもうバッキバキに折れちゃって、もうこれは使い物にならんなっていうことで、急遽入れたものなんですけど、ここを見てもらったら分かるんですけど、前の赤いラッピングマシンって、ここ75センチのラップが入らなかったんですよ。でもこの青いやつになってラップ入るんだなって、すごいなって思ったんですよね。まあ当然何センチだ、50センチか、今のラップって言ったら、それは余裕で入るんですよね。はい、でここも変わったのが8個入る、ロールのラップの入れるのが8個入るってことで、なんかすげえいいなーと思ったんですけどですね。あと後ろのこのなんだこれ、ロールひっくり返すやつ、ロールひっくり返すやつなんですけど、これじいちゃんがお手製で作ったんですよね。これ1個20万ぐらいするんで、
ちょっと高いなって思ったんですけど、はい、作ってもらって正解でしたね。はい、次はロールハンドですね。これはああいう風にロール積み込み専用で使ってるやつですね。こっちのやつとこっちだと、あのこっちの方が積み込みするときにロールに当たってあのうまく積み込めなかったりするんで、こっちをメインで積み込みは使ってます。でこっちはあの畑のロール集めるとかロールをトラックに積むとかそういうのに使ってます。はい、でこれはあの電動コン時期にしか使ってないんですけど、あのバケットをここに1個置いてあるんですよね。はい、でこっちが、サブソイラー、豊の木のサブソイラーですね。これも本当に一時期デントコンの枕引きに使ってるぐらいですね。やっぱ硬くなるんでトラックとか走った後とかそういうのによく使ってます。はいはい、次はバルメタルの給仕車ですね。これは給仕車の中でもバルメタルの中でも一番小さい型の542っていう型なんですけど、非常にやっぱ他の給仕車に比べてすごい力があって、他のなんか給仕車だとなんか癖がすごい強いんですけど、これすごいのあの自分の家で乗ってるからっていうのもあるんですけど乗りやすくて、これはある北海道の A のサイトから中古で買ったものなんですけど、これはちょっと新しい型で他にあと2台ちょっと古い型があるんですよね。でこれを使ってうちの牛に餌をあげています。はい、次にミキサーの紹介ですね。このミキサーはクーンのVS143 でしたっけな。です。で、これはバーチカルミキサーで、牧草も砕くし、ミキシングもするしっていう感じですね。これ、上で特注でつけてもらったんですけど、これ、何かというと、上で、僕たちって、ロールのネットを切るんですよね。で上に上がってロールのネットを切るためにわざわざつけてもらったものなんですよ。でこれがVS の中でも一番でかい143で、これの下になると120とかなんかそんなになってくると思うんですよ。でここ見てもらったら分かるんですけど色がちょっと違うんじゃないですか。で143だとここの線のそこより上に新しくちょっと長くこうってできるんですよね。スイカでプレートを挟んで、それより下の方になるとこの上の段差より上のものがなくなってくるっていう感じです。はいはい、次はまたエアーマンですね。エアーマンの発電機でこれは主に溶接普通にコンセントをつないで使ったりとか、あとコンプレッサーを回すのに使ったりとかしてます。赤いやつよりもちょっと馬力があります。でこの馬力になるとこの1台で、あっちにある牛舎のもし北海道の停電の時あったじゃないですか、あの時とかそういう万が一の時にこの発電機を使って牛舎の電気を賄うことができます。これの他にエアーマンのそれはコンプレッサーのみのエアーを出すだけのもあるんですけど、それちょっと雪があっていけないので、はい、それはまた次回ということで紹介しておきます。